リクガメのまさこレイディオ。まさこらさー、わさびー、ハマってますね、はい、わさびわ、なんですか当たり前かのようになんか言いました。わさびろこです、こちとら。はい、どうですか、九州ツアー始まりましたね。いや、始まりましたよ。あのね、なんかうち、うん、この気持ちはツアーファイナルの時から正直うち終わってないんですよね。そんな感じ。あ、そうやね。なんかうち一人だけ終わったしゃーって感じに全然なってなくて、なんやったら終わってからの方が焦り出して、焦り出してっていうか、まあもちろんファイナルに向けてもうファイナルのことしか頭なかったわけで、でその陰でもうギリギリの合間を縫ってで缶バッジ、せめてもの缶バッジ作ったりとか、まあちょっと暇さえあればギター触ったりとかっていう心の余裕もなかったもんやからさ、はいはい、でもまあ今となっては本当にそれでよかった。ツアーファイナル終えてごめん、まだ正直ツアーファイナルのこととかもちょっと引っ張って持ってるけど、うちあのファイナルの延長っていうイメージでやってんのね。ってことは、あ、九州ソロツアーをね。そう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 。ってことは、うんうんうん、うちの中でね、このツアー、うん、ソロツアーの中での目標って、8人でやったあのファイナルを1人で超えることなのよ。あんさ、うん、1個言っていい？多分、ギュウはそのつもりやろなと。そのつもりよ、もちろん。で、それを思ってる自分がおってさ、うん、だからさ、うん、邪魔しへんさ、うん、思いでさ。何よ、邪魔って。思っててんけど、うん、さっきさ、うん、久々のツイートさ、うん、遅ばせながら仕事終わりました。打ち上げで一人お寿司旅しますっていうラインしちゃったわ。めっちゃええやん。そういうとこな、そういうとこな。いや、ええねえねえ。いや、でも、ギュンは高々ってのは知ってんねんけど。いや、でもこれツアー、ごめんなさいね、これ。ツアーがあるのとないのじゃ、マジで変わってだと思う。うん、マジで。なんか、どっちも別に、どっち、なんか、いや、確実にツアーのおかげで、うちは本当にいろいろ変わったから、それが今後のうちの、そう、人生をよく影響していくのは間違いないんやけど、なんか悔しい。一人だけうち終わってへんやん、みたいな感じ。なんかそれでも含み笑いやろ、うちだけ終わってへんの。ちょっとでも寂しない、あの8人でやって、寂しいで、うん、寂しいで、寂しいで、うん、8人おらんくて1人になってるけど、うん、うちだけ今この感覚あんたら終わってても続いてますよって味わえてるのはギュンだけやから。味わおうと思わないとさ、うん、ほんまだってこんな経験めったにさしてもらわれへんから、うん、うちだって今回長尾さんが組んでくれたのに、うんね、会場だって押さえてくれて、うん、まあうちは持っていくのはもう魂と心意気と金とグッズだけよ。そうね、うん、そうそうそう、走りと大事な汗取った、うん、はい、やから、うん、なんかうちはこのツアーの中で一個自分の中で超えれる壁やとしたら、もうほんまそこが基準になってる、うん、うちの中でのボイラーリクガメで、そう、ね、もう過去一番を出せたと思ったから、うちはファイナルで間違いなく、 そうね、うちの中でね、うん、じゃあそれを、うん、それはもうなんか気持ちとかそういう問題での話なんよね。一人で勝てるかとかっていうもんじゃなくて、はいはいはい、そう、はいはいはい、一人でのうのうと旅しようとしていた時もあった。うん。うん。うん、去年も楽しかったし、その前も楽しかったし、九州ツアー。なんか、これ、インカーにかかるけども、楽しいだけで絶対終わらせたくないって思い。うん、もう攻めやね。そうね、うん。で、攻めないと、そっから先の感情ってないことも分かったからね、うん、ツアーで。うんうんうん、ボイラー、リクガメっていう世界の、はいはい、みんなからしたら狭い世界の中で、うん、うちらはさ、うちらのできる限りの尽くしたじゃない、いろいろ。
こうやろうか、ああやろうかって言って。なんか、それを、今度は一人になって一人の世界での戦いってもっとこじんまりになるんやけど、逆に全部をもう、凌駕するぐらい広い規模でうちは世界をイメージした、しないとなっていう気持ちとかあったりとか。なるほどね。うん、なんか、うちは正直毎回毎回が、わあもう今日も完璧、はい成功っていう感じではいかんっていうのは正直思ってて、全部が挑戦でありたいし、からこそね、そう。で、もちろん、知ってくれてる人はもちろんおるけど、言うて1年ぶりやったり2年ぶりやったり、うちの中ではもう本当にみんな初対面っていう気持ちで、なんか、待っててくれる人もおらんぐらいのイメージでうちは行きたいのよね。初めてこの人出てきましたと、ライブで。そう。で、初めて出会いました。で、そっから、30分1時間で何ができるんかっていうところっていう、なんかほんま根本の勝負っていう感じ、これがツアーの醍醐味やなっていう感じ。マジボイラーの初期ホームと思っていたゴイスの最初のギャルたちのあの一言がうちらの未だにあるじゃない。何やっけそれ、何やっけ、な、何、何このバンドって聞こえるように出ていったあのことを。そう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 。こちらがそれを聞いて、あのさ、あの一言が出ていった。そうそうそう。ちゃんと出ていってくれたことによって、うちら、すごく荒い、やったる、やろうけど、その時の自分らのベストを尽くした、あれのうち、未だに、この間のファイナルとかも、その時は思い出すんよ。うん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 、多分、ギュンは多分今一人で、九州行った時も、それ、そんな感覚で戦ってんのやろうなって、今の、なんか思ったよ、うん。そうなるよね。あれを経たら。時期が本当に操作してる感じがある。九州だけやったとしたら、うちどんな意気込みで行ってたんかなとか、全く別もんやろうと思うし。まあまあ、しかも、しかもなんか配信もさ、ごめん、ちょっと見れてないね、けどさ、うち。後で見させてな。けどなんかさ、配信、今日やったやん、配信のやつが。そう、あれなんか、ツイッターで見てさ、なんかスタッフさん、こう、準備してる姿をさ、ギルが上げたりするってさ、なんか結構なガチムチのさ、お兄さんたちがさ、ガチムチいました、たくさん。店長さんもスタッフさんも。皆さんがさ、いや、すごかったよ、今日の箱。もうさ、しかも、めちゃくちゃ、本気の、なんか、まあ、それは各所皆さん本気の、な、初めての試みやったりとか、始めたばかりとかの配信をしてる中で、じゃ、別格でした。ね、それがもう、本当に。やんな、もうそれに力をすごい、地方舐めてますんかいなぐらいの。ちょっとコックラ。あれが、うちはギューンのツイッターでちょっと思って。やばかった。コックラどこかも分かってない。うちも初めて行ったんやけど、これね、引くぐらいの金額かかってるってことに、引いて、多分ここで言えんぐらいの、火ドン引きしたもんね。せやんな。もう、えぐくて。機材もおかしいと思ったもん、うち。おぉ。なんか機材の金額とか分からへんで。でももうなんか見るからちょっと、人の分かってるような、動きを、なんか、しゃめとってて、機材もなんかいろいろとか、かける思いがもう、うちあの写真で思って、ごめん、軽々となんか、もう今日、なんか配信前もって、いや、いいの、ええのよ。チケット買ってくれへんとって、なんか言ってたけど、なんか。うちもちょっと、配信がやばいよとは聞いてたんやけど。めちゃくちゃ軽々言ってもうたと思って。いや、思ってた25倍やばかったです。なんか、もううち、リハの時点ですっごい入念に、させてくれてっていうか、多分そのスタッフさんがもう納得いくもんっていうので、リハも、ちょっと3分ぐらいのやってくださいって言って、うちカルロス・ゴーンをリハでやったんやけど、で、ちょっと、これが、配信に乗るんで確認してくださいって言って聞かせてもらった時の音が、もうバチクソ良くて、これ私のカルロス・ゴーン？と思ったもん。マジで？みたいな。こんなええの？みたいな。音だけで。はい。はい。ちなみに、前のラジオでも言ったけど、ギューン、今回は私、ボイラーの曲やりますって九州ツアーで言ってたね。言ったでしょ、
結構今回の配信もやったんですか？今日はね。でちなみに、うん、それを言う前に、うん、ちなみに今日の配信は後替えもできる。あ、できる。3日間しかないんやけど、5月2日まで、2週間じゃない？まではできるやつですね。配信の名前。なんかツイキャストがそんな、よくあるようなんじゃなくて、ちもしっかりした配信サービスで。あ、やった。もうギョのツイキャスからわかりますよ。ツイキャスじゃないですけどね。ツイッターね。あ、ツイキャスじゃない。ツイッター、ね、うん、またこれは告知します。改めてほんと今このラジオで先行して、セットリとか言っちゃってもいい？あ、全然いいよ。セットリスト。うちは聞きたいから聞きたいだけやねんけど。何したっけ？あ、マンスビギンから始めまして。あ、そっから始めた、うん、始まりの歌だから。踊った？いや、もう今日は、あれで、まぁ、ちょっと、この先もあるから、じゃあ明日オケで行こうかなとか思ってんけど、明日バンドの中で一人やしと思って、はいはいはい、今日はもうアコースティックで攻めました、はい、配信もあったし、はい、うん、はい、マンスビギンして、ほんでから、はい、カルロス・ゴーン、やっぱり攻めたな。攻めてんのかな。だいぶあんばい、なんかよくわからんけど、そうそう、はい、いいんじゃないですか。ほんで、はい、その後、うん、しっかり説明してからもうドイツ語を歌って、ああ、いいね。それで、ほんで、そっから、うん、咀嚼。新曲ですね。何？咀嚼。うちの最新の新曲。あ、はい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 、あれね。そうそう。多分一番、音源送ってくれたやつよ、ね。うちが多分一番直近で作った歌やし、うち正直、ツアー中に作ったわけです、それ。結構あんま伝わりづらい歌詞かもしらんけど、結構込めてんのよ。そこに。もうすべてを、うん。歌詞にね。それやりたくて。込めてんねやろうなーっていうのはすっごい伝わった。うん、せやろ。何を込めてるかは、うん、みんなで噛み砕いて。そうね、ほんまにそれこそ歌詞は咀嚼していただかないと、もう生半可な気持ちで聞くと分かんないですけど、めっちゃ何回も聞くと、本当に多分うちのこと分かると思う。分かる部分はあんねんけどな。で、その後夢の大根。分かるけどもっと。そう、夢の大根やって、でエレゲツイパラダイス、ね、やりましたね。ほんま見事にそう、ソロとボイラーを混ぜつつ、うん、やけどもともとは全部ゴーンだってエレゲツイだってソロの曲やったんやでっていう気持ちで、まあ、できたっていうのもあるし、でもやっぱエレゲツイやってる時なんか、ね、ほんまにやっぱその最近の思い出す部分あるよね。いろいろ思い出したりとか、うん、本当にあの曲うち大事やから、うん、しかもその夢の大根からのエレゲツビっていうのがうち本当にやりたくて、結構エモいよね。もうそうなんですよ、 MC でもしっかり言ったけど、本当にこういう気持ちでやっていくんだなっていう、これからうちはライブをっていうのを、結構時間もほんまになかってんけど、ほんまに時間タイトやったの。8時回ったらもうブツって切れちゃうっていうぐらい配信で押すのもあかんし、やったけど、うんうん、うちがさ、30分で6曲やるなんてもう無理やん。無理なん分かっとってんけど、もうやったんやけど、結局押してな。うんうん、押して、うん、まあ、しっかりちょっと。やりたいしな、やっぱり。なんかやっぱ、うん、あのね、やっぱりね、そうなんですよ。もうやっぱり、もうこの場所で、うちの全てをこの数十分で分かってもらいたいって思ったら、もう、うん、本当に思ってることしか言いたくないにしろ、 それにしろ、うん、やっぱ、うん、言葉も出ちゃうしね、歌えって話やねんけど、うん、うん、やけど、まあうちは歌いたい歌を歌うために言いたいことを言って、うん、そうね、うん、っていう、うん、そう、うん、なんかそういうところはもうボイラーもソロも本当変わらんなっての思ったし、うん、そうで、なんか最初、うん、最後アンコールもらったんやけど、ありがたいことにね。だから、それ、あの、一応、あと3分しかなくて、配信終わるまでに。3分か。あ、もう本編はちゃんとできて。本編はできた。6曲詰め込んで、できて、押して、で、予備に10分残してくれとったから、あと3分かって時に、はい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 、何も、で、3分やったらいけんのあんなって思って、確認したんですよ。3分やっていいってことですか、うん、つったら。そしたら、
そう、はいはい、厳しくてやっぱ配信も延長したら金もかかるみたいな感じだったから、ちょっと片付けとかそういうもろもろもあるんで、うん、ちょっと厳しいっすってなって、あ、そうか、じゃあ草ざんましかないかと思って、はいはい、最後はもう散らかして終わりましたよ。いや、もうなんかそれもありちゃいます。まあね。で、でもまあ現場は、あの、押すとかなかったんで、現場ではしっかりアンコールやって、終わりましたよ。なるほど、配信。うん。いいよ、いいよ。そうそうそう、本当に。だから配信あるんがほんまに今日だけやから、うん。本当に。じゃあちょいちょいやからうちもなんか、え、なんかツイッター見とったんか、うん、見れるけ、うん、そうそうそう。うんうんうん、うん、うわーと思って高まってるとか思いながらさ。いや、高まってますよ、本当に。なんか、牛の高まりと、うん、もう同じ感じで現場の人が高まってくれてるんやっていうのがもう伝わったから、うわ、すげえなと思って、やっぱり。現場の人たち、わからんけど、正直、うん。初めての人もいたしな。やけど、もう、今日な、うち、正直、コクラ、うちも初めてやって、で、スリーマンでね、まあ、こんな、あれっていうのもあって、時間早いっていうのもあって、お客さんが、本当に少なかったのね、現場ではね。せやけど、うんうんうん、みんな買って帰ってくれて、CD。うん、で、持っていったツアーの T シャツも買っていただきました、2枚。うわ、ほんまに嬉しい。本当に嬉しい。え、なんか、ほんまに嬉しかったです。ボサノバちゃんとみんな買っていってくれて、うん、初めての人も、もう本当に嬉しかったです。ほんまにありがとう。もうこういうのをやっていきたいって本当に思う。お客さん少なければ少ないほどうち大事にできるなって逆に思えるような日でした、今日は。うん。いやー、よかったです、本当に。こちらもそれ聞けてよかったです。いやー、いいスタート切れましたよ。本当に。よかった。昨日出発して、今日がライブ始めた。そうそう、昨日はただただ、前乗りして、だらだら しようと思ってね、走りを散歩さ、うん、ECA さんが、ね。本当に感動したんですよ、私。本当にこれ。マジで。ごめん、大きい声出ちゃった。ほんまに感動したのよ。それを。これマジで、これね。うち、もう、言いますけど、ジェットスターさんね、うん、舐めてました、正直。安いし。ピーチ、うち、昔、うち、これ名前こんな出してんかわかんない。かなり世話になってないな。うん、昔、うちらピーチ、ジェットスター。そう、めっちゃ世話になってます。で、やっぱ、めちゃくちゃ昔よ、これ。めちゃくちゃ昔に、はい、じゃピーチの方に、結構うち、存在に扱われたことがあって。はい、そうそうそう。それはまあもう昔よ、はいはいはい、本当に。何年も前の話よ。うん、そんなことはまあ、ごめんなさい、言ったらダメなんですけど、そういうのもあって、安い飛行機のところにあんまりいい印象正直持ってなかったん。安いから、まあその分自分でしっかりあれして、呼び出しやったり、なんかこう面倒を見てもらえないっていうのが当然やと思ってたんですよね。そしたらね、はいはい、ちょっとね、あれやったんですよ。うち、非常経路の席やったんですよね。12と13だけがね、非常経路の、それに当たってしまうとどういうことかというと、ね、まあもちろん、非常時に、そうみんなのことを誘導したりしないといけないとかっていう任務があったりとか、で、そこの通路が若干広いのよ。広いのはありがたいんやけど、いざって時そこ人通る道なわけやから、下にいつもみたいに手荷物置けないのよね。小さいカバンやったりとか。そうよね。そうそうそう。っていうところに当たってしまったんですね。で、うち、たまたま、もしかしてと思って、うん、カバンとかをあげたけど、ハシビは抱いてたのよね、うちね。最初。そうしたら、ものすごく申し訳なさそうに、すみません、お人形さんもって言って、そっかと思って、ほんまにショックで。それが聞きたかったよ。ほんまにショックで、うち、ハシビロコを何で持って行ってるかって、そういうさ、移動時に一人じゃなくて、ぬいぐるみをこう、ハシビロコを抱いてね、なんなら枕にしてね。はい、その時間、枕やろ、そうそうそう。その時間がうちは大事なのに、上あげちゃうのと思って、一緒に上の棚に走りの子をね、あげられたんですよ、一気にね。ほんで、しかももうよっぽどうちが、はぁ、みたいな、なってたからか、クルーさんもちょっと気にし
て、そのギリギリまで上の扉も閉めんと、そのはしびろこうおるから閉めんとね置いてくれててん上の。何し？うち見たよ。ギュンがツイッターで走って。せやろ、上におったやろ。私、今回、そう、この席になってから、あの、ハシビ上に、でも、シエさんいい人でしたって書いたツイート見てんけど、ハシビが上から眺めてたやろ。撫で方の、もうすっごい寂しそうな感じが。で、なんかちょっと、なんか、あの、座らせてくれたのよ。そこも優しいんやけど。ちゃんと扉にポンって入れてガチャンって閉めんと、うん、あのギリギリのギリギリまで上にポンって座らして置いててくれたの。まずそこも優しいの。あれ優しいよ。そうで閉めるときに、うん、もう出発するよってときにすいませんね閉めますねって言ってちょっと押し込んでガチャって閉めてな。優しい。優しいね。ほんでうち、うん、あーって持ち腐ったと思いながらもうな、もうなんか、うん窓際でもなかったしね。もう頑張って寝てたのよ、通路側でもう目つぶって。そうしたら、しばらくして、ブイーってもう上空上がって、もう安定の区域に入ったんでしょうね。もう今から立ち歩いてもいいですよ、みたいな時になったら、もうそっから着陸するまでの一定の間は、そっとね、うちの膝にね、はしびろこを勝手に取り出して、置いてくれたの、クルーさんが。マジ？うん。どうぞみたいな感じで。しかも、無言でよ。うちがこう、ふーんって寝てるときに、ポンって、膝に、うん、あー、はしびろこーと思って、ありがとうございますって言って。え、ちょっと、あなた、もう、何の、うちら案件ももらえへんけど、うん、もう何の案件でもない。これ、言った方がいい。何の、ジェットスターか？ジェットスターさん。これね。もう、これ、あの、どんな見た目の CA さんが言ってあげもう。もうね、もう美人でね。もう、そう、でもね。さんかやっぱり、うん、あの、あれなんですよ。ぬいぐるみって、やっぱみんな好きなんかなと思ったんやけど、その後にドリンクとかを、こう、うん、どうですかって言ってる、はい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 、あの、女の方も、そうね。うん、わざわざね、うん、今どうですかどうですか言って、かわいい、あらかわいいって言ってくれたのよ。優しい。やっぱこれ、はしびろこがかわいいっていうのもやっぱあるし、その、うちのことなんか、13歳や元ったんかな。そうそう、はしび。なんかバードちゃうよな、はしびやんな。多分うちのこと33歳じゃなくて7歳ぐらいや元ったんやろな、多分やけど。な、子供おったらさすがに。逆に怖い。逆に怖い。えけども、うん、よかったな。めっちゃもういいスタートが切れたっちゅうことやな。その時から幸せやったです。もう本当に。いやーよかった。明日もかましますよ。かましてください。ちょっとこれからのね、ギュンの九州ツアーは配信もないから、うんうん、マジでもう戦いにね、余計なっていくと思うけど、うん。やっぱなんか配信って久しぶりにやったけどさ、うん、なんかちょっと気張るやん。なんか見られてるとかさ、残るしっていうのもあるやんか。なんか、それ、そうそう、やってる間そこまで気にならんかったけど、配信さ、言ったら現場で、あ、今配信切りましたってなるわけやん。ほんでそっからアンコールやるってなるわけやん。なんかね、スパーンってなんか、解放感じゃないけど、あ、終わったあとは何やってもええみたいな、変な気持ちにちょっとなってもうて。なんか。まあ、やばい。ライブはやっぱり現場がライブ。いや、そうね。うん。やっぱ。しかも見てくれてる人はやっぱり、決まってる、このツアーを終えて、見てくれてる、やっぱり、ツアー同行してくれたみんなとかも見てくれてるやろうから、そりゃ決まると思うよ、ギュンも。まあ、そうね。多分8人分を決まったと思うもん。いや、うち8人分決まり続けて、最終日には、うん、正直うちまだまだやと思ってんのよ。最終日にはあのファイナル一人で超える気持ちでうちは向かっていきたいのよ。怖い怖い怖い。ファイナルに。はいはい。そう。ほんまに。どうしよう、その中で私お寿司旅、一人旅します。いや、やっててやってて。はい、ごめん、うきやって、ほんま、やってて、本当にそういうことは。ほんまに。本当に。うちは、こういう日常、あ、はい、長なんね。まあまあ、明日もあるし。ああ、もうこんだけ喋りましたね。まあまあ、これが毎日続くんかって感じ。スタートが、切れたんがめちゃくちゃ嬉しい。もうほんまに、今日来てくれたお客さんも一応名前は出さんとくけど、うん、もうドイちゃんによろしくねって言ってたよ、あのお母ちゃんが。ドイちゃんによろしくって言っても。浮かびました、浮かびました。うん、ほんまに嬉しいです。
当にもうそういう人がね各地で九州までいるってすごいよね、うん、いやそうなんですよ2回しか多分ね行ってないよボイラーが最初行った時のねあの暴走ラインさん覚えてる、はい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 、そうそうそう、ジョニーさん率いる、そう。もう、のアコースティックバージョンも今日一緒やって、もうなんか。あ、そうやったやん。そうそうそう。で、明日も一緒なのよ。明日も一緒。おもろかったよ、本当にもう今日も入りから、リハからおもろかったし。やばいね。で、その、お腹妊娠してる、その、サラちゃん、乙女サラちゃん、去年、はいはい、ソロで出会って、そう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 。で、今回も。いるなと思ってた。そう。で、ファイナルも。お腹に お子さんいるの？あと2ヶ月で生まれるの。え、もう、もうやね。もうね、もうパンパンなのよ。なんかもう、なんかもう、それ見てもなんかもう、え、生命感じてエモなったもん、なんか。うん、去年見た時のサラちゃんと、お母さんになろうとしてるサラちゃん、全然ちゃうくて、やっぱりその、そう、なんか、覚悟やったり、なんか、もうそう、いろいろね。そうそうそう、それが、それいうのも、やっぱり人ってステージあると全部出んねやなっていうのも、もう、なんかね、いろいろ思いましたし、うん、また、あと、一緒になるし、行橋でも一緒やし、ファイナルも一緒やし、うん。そうだね。もう、大ちゃんやら、タクロちゃんやら、いるしね。そうそうそう、こういう仲間を本当に増やしていきたいと思いますよ。で、多分、また、この先のラジオは、なんとかちゃーみたいなのも出てくるやろうしね。出てくるよ、もう、ずっと長尾さんとおるもん。ずっとさっきまでおったし、ずっと飯はずっと一緒やし、ずっとさっきも脇毛なんで女がそらなあかんねんっていう話ずっとして盛り上がっとったわ。ラーメン、ラーメン食いながら。俺はね、俺、はい、はい、今ね、土平等のラジオが、通話が切れたんで、あ、ちょっとかかってきた。ね、そんなわけでね、はい、脇毛の話すんなってことで電話も切れましたよ。そうですね。うん、はい、ごめんなさい。はい、じゃあちょっともぎょは本当に突っ切ってください。もうそれはちょっと突っ切るよ。ほんまにほんまに、うん、うちなんかこれ変な目標やけどごめんな。もう、うん、悔し涙流したいんよ。もう、うんうん、一人では。うん。うん。まあ、なんか、やけど、わかる。わからんけど、わかるよ。わかる。で、うん、それするためって、相当上の、上をいかんとあかんから、戦うんですよ。下上でのそれをしたいってことやろ。そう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 。ほんまにそう。うん。うん。やりますよ。ほんとに。ヘラヘラして。ド M やな。ヘラヘラし、ヘラヘラしてますけど。すごいよ。ヘラヘラしていきますよ。それでこそ言うんよ。すごいよ。やりますよ、ほんとに。あー、怖っ。帰ってきたけど、怖っ。いきなり屁こき出すギュンを楽しみに待ってますね。ほんま、レベルアップしたやつが。目屋につけて帰ります。ちなみに、はい、ちなみにうちのお社長がにコラボ CD 渡したら、うん、スペシヘンいちゃいやん言ってた。おへん社長が言ってました。世界は広いね。広いよ、本当に。その時にあの音源はもうパーフェクトだって。うん。やっぱり思いましたよ。パーフェクトだったね。うん、そうです。はい。一つもずっこけはなかったと。そう、ということです、うん、そういうことでした、はい。完結しました。はい。はい、ありがとうございます。頑張ってください。これからもちょっと、牛の九州ツアー、よろしくお願いします。ああ、はい。続きますので、皆様。やってきます、明日も。お願いします。はい。ボイラーの曲も、続々とやってくれるし。やるよ、ほんまに。ソロとのコラボレーションで、多分、今しか見れない牛のソロやと思うんで。いや、そう、それを確立して いきますんで ね, ね。この旅で。うん。うん、お願いします。牛ソロとは違う。うん。今回。発見していきます、ほんまに。こんな交わり方すんねやっていう。うん、これほんまに、初体験。ですよ、多分見る人も、ね、うちも見たことがない本当にぐらいのこのツアーの醍醐味と得れるものはそこかなと思ってるんでね、うん、やっていきます、うん、ほなまたよろしくわさでございます、はい、じゃあ皆さん引き続きゴールデンウィークも、はい、ほな皆さん皆さんわさこらバードわさささわバードはしびわさびさいびこ